blue 誰が降りるかな。これは鳩でした。pigeon pigeon またね。赤。 red 次は誰かな。これはひよこでした。chick chick バイバイ。黄色。 yellow 次は誰かな。これは鶴でした。 crane crane じゃあね。緑。 green 次は誰かな。これはカラスでした。 crow crow バイバイ。オレンジ。 orange 次は誰かな。これはオウムでした。 parrot parrot またね。最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録といいねをお願いします。また遊びに来てね。